バーでわかるよ。だってずーっと飛べたんだもんね。いや、ちょっと4発だよね。4発の音を聞きたいんだもん。3発が軽まというかあるんだ。しかも。中国ってないですか。問題ないね。バランス取ってないからね。何度か。連隊長、はい。左の草むらに吉岡さん入ってます。はい。あれが悪いんだな。はい、ちょっと待って。エンジン1個止まったって。左の内側が止まった。あれ。下ろしたらいいよ。止まってるよ。でもよく飛んでるね。さすが4発。もともと2発で飛ぶやつでしょ。3発今。3発余裕だよね。吉岡さんそこにいるから。打ち底で止まってる。打ち底で。もう一個止まってるよ。下ろしたらいいよ。2つ止まってる。下ろしたらいい。ブレイクインきちってやってる。いいね、肩がだけじゃなくてちゃんとバランスよく止まってんじゃん。本当だよ。1本になっちゃった。